クワチャンネル。こちらのチャンネルはカレー動画をお届けしている、そんなチャンネルとなっております。よのお店は神保町駅から歩いてちょっとしたところにあります、スリランカカレーのお店でございます。実は九州にもありまして、そちらの人気店がついに東京に来たということで、熱々グツグツ鉄板でいただくスリランカカレーがもう特徴、そしてご飯の盛りですね、なったりが特徴のお店。本日早速行ってまいりましたので、ご覧ください。本日のカレー、ドン。こちらが R スリランカさんのメニュー表。カレーは肩ロースステーキカレーをはじめとする全5種類で、九州スリランカといえばのヌードルカレーもあります。辛さは3段階選べ、もちろんトッピングもあり、カレーのルー一口ご飯は1回無料。本日注文したのはこちら、肩ロースステーキカレー辛さ中辛を注文。この鉄板に入ったグツグツ加減がたまらなく、湯気とともにスパイスの香りも運ばれ、トッピングのマッシュポテトもしっかり追加、そしてライスも四角くインパクトあり。それではいただきます。早速サラサラタイプのスリランカカレーから一口。口に運ぶと口の中でふわりと広がる甘み、そしてスパイス感、辛みのバランスが絶妙で、本日もうまし。固めに炊かれたライスがカレーを吸い上げ、程よい柔らかさにもなり、熱々が続くこのカレー。肩ロースステーキも柔らかく食べ応え十分。適度に来るホールスパイスのプチプチとした食感、鼻に抜けるその香りがたまらなく心地よく、ライス、お肉との相性ももちろん抜群。もうこんなのスプーンが止まるわけないと、ガツガツ食べながら2度目の訪問も確定している模様。本日もしっかり完食、ごちそうさまでした。カレーえぐい。いや本当にね、個人的にすごく九州で行ってみたいお店の、何店舗かのうちの一個にちゃんと入ってたので、東京に来た際はもう、あ、よかった、逆に来てくれたという、すごい嬉しかったです。でグツグツのねカレーもいただけまして、最後まで熱々でいただけます。そのカレーがやっぱりサラサラで、辛みと甘みのバランス、そして旨みのバランスをすごくよくって、時折来るこのスパイスの、ホールスパイスのプチプチ感の食感、それでもう噛んだ時のねふわっと鼻に通るスパイスの香りがすっごく良かったです。いや個人的にめちゃくちゃうまいなこのカレーと思いながら食べてました。そのグツグツだったり、そして今回はステーキカレーを注文したので、そのステーキの食べ応えだったりインパクトみたいなものにこう目が行きがちなんですけども、カレーは個人的にはすんごい美味しいなと思いながら食べてました。もちろんねお肉も美味しいので、ご飯カレーのねの3つ一緒の、なった時の味わいだとかもすっごい美味しかったです。辛さが選べるんですが、辛口は結構ちゃんと辛めにしてるみたいで、カレーがおかわりできます。なので普通にまず1回、辛くないのを頼んで、おかわりで辛めを食べれるといった味変もできますよということで、ちょっと今回はしなかったんですけども、また次回行った際にしてみようかなと思っておりますので、皆さんもね行った際辛み変えておかわりするっていうのをねやってみてください。はい、というわけでカレーというような生活でした。インスタツイッターもちろんこちらのチャンネルの方にもどしどしコメントください。ほな皆さん、また次回。バイバイ。